どうせ何もしてねえんだから。もしもーし。あ、パパが出た。どうも。どうも、こんにちは。お、パパが出たよ、これ。いや、切れてるし。ちょっと超レアだったんだけど。いや、わかんねえ。じゃあ、今、傍若にかけたら、旦那が出たから、多分夫婦で揉めてんじゃねえの。やばくねえ、別に。違う。俺、傍若にかけたの、LINE で。そしたら、男が出たから、俺、パパなんだよ。うん。もう一回かけてみようか。めんどくせえから。電波悪いっすねーっつって。お船です。え、どうも、お船です。もしもし。何やってんの。なんでかけてきてんの。え、暇だから。じゃ、自分の枠で、その、俺の話すんなって、なるべくせんようにはしてるけど。だってタイトルに入れちゃってんじゃん。佐野禁止とか。あ、それだいぶちょっと前の話やろ。ずっと前じゃねえだろ、おめえよ。ちょっと前の話やろ。うん。うん、あの時禁止にしてた。なんか、話に、え、何やったかな。自爆で俺の話ばっかりしやがってよとか言うてるから、そうやったよ。うん。じゃあもうしないってことでね。わかった。お疲れさんです。はーい。はーい。失礼します。ありがとうございます。よし。曲は止めちゃおう。ババアいらねえからもう、うん、笑ってんだろうな絶対に。ちょっと待って、目が見えねえからよ。何やってんの。おめえだよ、聞いてんのかよ。まあまあ、コメントは打たなくていいけど。まあ、ゴミだったね、結局。こういうの遊ばねえとよ。だからおめえ、しぶとこ俺遊んでたんだから。んなもん。臭いじゃん。ごめんなさい。結局はハニトラ。ハニトラになってねえじゃん。うん。なあ、お好きにどうぞって感じだから。あんたたち行くわよ。いいわね。18年もやってね、こんなハニトラぐらいだったら軽くかわすわ。いや、いただけるときはいただいちゃうよ。うん。その代わり相手詰めちゃうから。お前引っ掛けてんのか、この野郎っつって。バカにしてんのか、この野郎。何よ、また。おう、傍若ちゃん。な、ギブったな、もう。え？
なんだからよ、おめえはよ。カブさんがありがとうまーの、決まった、あだす。クソなの、お前は。頑張って、放送やってくださいよ。ね。カブさんがありがとうまーの、決まった、あだす。カブさんいつも俺にはバンバン投げてくれるよ。こないだだって砂漠100を20発ぐらい投げてくれたからね。もっとかな。うん。傍若を押してたやつは反省してるしろよ。いいんだよ、ぐっちゃんよ、そんなの。だって俺は、乗ってたじゃん。完全に騙されたわ。ダメだよ、お前ら。ちゃんまんは、あんなおばちゃんに、いいようにはいじくられないから。だって考えてみろよ。なあ。船とかとコンタクト取ってるような女に、こっちがなんか情報出すわけねえじゃん。そう、だからあれもあえてテレビ買ってくれよって言ったの。あんなのタイプじゃないよね。まあ、もう言っちゃ悪いけど、口悪いだろ、あの女。うん。俺嫌いだから。まあまあ、まあ変な話、朝鮮人だろ。な。もう、感じ。うん。ごめんね。うん。ごめんね、傍若ね。でも自分がカミングアウトしてんだから。お前ちょんこだろ？なあ。もうしょうがねえじゃん。うん。帰化したんだってさ。まあまあ、そこはね、いいんじゃない？うん。あんたたち行くわよ。いいわね。警備。朝鮮人だったらなんか悪い。悪くはない。悪くはないんだよ、うなちゃん。うん。所詮だって日本の植民地だったわけだから。だったら日本に、ね、日本の言うこと聞いとけばいいんだよ。黙ってよ。戦争もしたことねえ国のクソしやがってよ。カブちゃんがありがのまの決まったあだす。で、お前らどうも、韓国って戦争なんかしたことねえんだね、お前。バカだな、お前。あいつら、格好つけてっけど。まーの、カブちゃんありがとう、決まった。何、あいつら。ねえ。さらにば、ナムル、決まった、あだす。
なあ。カブさんいつも、うん、バンバンくれるから、うん、スイッチ入ると。いや、まあ、ここでよ、日韓併合って言って、日本が韓国を統治した時代の話から遡る話をしてもいいけど、やっぱり、最終的には朝鮮半島っていうのは日本が、統治したわけじゃん。だから彼らからしてみりゃ、下に見られてるっていう、その、なんていうのかな、日本っていうこの島国に対して、陸が続いてるうちらに対して、っていう気持ちがあるわけよ。わかる？そりゃそうだよ。うん。だからいつも、敵に見てるの。島国野郎って。日本のことをね。ここちゃんがありがとう、まあ、決まった、アダース。でも、逆に考えりゃさ、今さ、日本ってさ、韓国のこと相手にしてないじゃん。普通に考えて。そう思わない？いや、ま、トップがどうのかな、わかんないけど。なんかね、なんかで因縁つけてくんじゃん。それこそ従軍慰安婦問題とかさ。あれだってこの間おめえ、全部チャラになったろ？脳が鍛えてたのは。なんか日本から金取りてえ、金取りてえばっかりじゃん。自分とこでやれよ、バカよ。知らねえよ。おめえんとこよ。そうだね。もう、お金取りたい、お金取りたいなんだ。頑張ってくださいよ。うん、いや、それはチャタさん、そこで終わってるはずなのに、まだぐずってんだから、もっといいんだから。だって、俺ね、日韓の条約に関しても、あれはね、普通に考えたら、韓国と日本が戦争して日本は負けたんだったら、ああじゃねえ、こうじゃねえ、言ってもいいけど、あそこ戦争してねえ国だから。ねえ。そうだろ？考えてみりゃ。そう思わない？韓国戦争してねえから。ねえ。で、戦争してねえ
癖しやがって、なんか小戦国みたいなふりしてんだろ。勝ち組なんだお前らみたいな、バーカーみたいな。そうだよ、沖縄戦なんかね、相当な在日朝鮮韓国の人たちが特攻行ったりとか、あの戦争に駆り出されたりしてたのに、もうそんなのなしになっちゃった。うちは負けてませんみたいな。いや、小戦国でも戦勝国でもどっちでもいいよ。うん、まあまあまあ、もういいよ。もう韓国はもう話し出したらきりねえから、あそこの国はちょっと違うんだから。うん、めんどくせえ国だから。うん、自国で頑張ってください。だってよ、もうさ、はっきり言うけど、韓国一国の GDP がたかだか東京都一国の GDP だぜ。ちんけなもんなんだよ。東京都一個の GDP が国内総生産な。韓国それとためだから、うん、もう食うにも困ってんだよ。だからぐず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 言ってんだよ。てめえんとこでやれよ、キムチ売ってよバカ。食わねえよキムチなんかや。キムチ食うぐらいだったら、俺だったら白菜の浅漬け食うわ。うん、悪いけど。なんたって、俺、ジャパニーズだから。マジで。赤いのいらねえから。うん、よろしく。クソみたいなのいらねえから。うん。結果。